はい、こちらは、あれじゃね、あの、イケアの、なんかサラダボールなんですけれども、それをいろいろ削ってって、で、この二つを止めますね。どういうことでしょうか。で、なんか紐みたいなやつをぐるぐるっとやって、この円盤を、もしかして取り付ける的な、そういう感じかな。んで、ボンドで、それを上につけると、こういう風な椅子かな。もう全くイケアの面影ねえわ。これね、結構いいんですけれども、もうね、形なくなるくらいになりましたね。というか、こういう感じの売ってんじゃねえかな、みたいな。まあでも、やっぱりイケアのものは安いので、それでこういう風に作り上げることができるっていうのはいいかもしれませんね。ちょっとね、上の円盤的なやつ、あれを作るの、まあまあ手こずりかもしれませんが、これすごいいいね。作りたいよ。はい、これはネジがなんか、おかしくなっちゃったっていう、そういう話。で、そこに、なんと、これはゴルフのピンですね。このピンを埋め込んで、ゴルフでもすんのか？で、ここを切り落として、どういうことこれ、意味が分かんないですね。あ、そんでここに改めてネジを通すと、あー、よみがえるよみがえるよみがえる、ネジ穴、もうマジだねこれ。なるほど、そうやって直すんだ。皆さんもね、ネジもうボロボロになったり、穴がもう全然反応してくんねーみたいな、そういう時はこういう風に木を付け込んで、で復活させるっていう、そういう方法があるんでね、これ結構使えるね。すごいと思うよ。はい、これはなんかあれですね、でっかい水のボトルを細工してるようなんですが、なんじゃこりゃ、いまいちわかんないですね。このボトルの中にストローみたいなやつを通して、そしてさらにくっつけていきますね。どういうことでしょうか。で、ここの横に穴を付け足して、パイプ、何これ。で、器みたいな風にして、これもしかして噴水的な、そういうやつだった。すごいなこれ、めちゃくちゃおしゃれだね。どういう原理なのかわかりませんが、これ多分電力がいらない、そういうやつじゃないですかね。いつもだったら捨てそうなこのでかいボトルを再利用して噴水にするっていう、めちゃくちゃセンスありますね。これはなんか木を丸い形に切ってってますね。んで、パイプに突っ込んでいくんですけれども、これ何を作ってんでしょうか。で、紐を巻きつけていきますね。なんか花火の打ち上げみたいな、そういう感じなんですけれども、違うかな。そういう風に木を円状に切ってって、これを貼り付けていきますね。四角い感じになったんですけれども、それにさらに布をつけて、なんじゃこりゃ、全くわかんないんですけれども、もうなんかモフモフとしたものを作ってますね。あれ、これもしかして猫用のキャットタワーみたいな、そういう感じかな。いや違う、さらに足場的なのをつけて、この木も四角くやって、でさらにいろんな小物をつけると、キャットタワーガチで、すごすぎでしょこれ。何作ってんのかと思いきやね、キャットタワーを作っていましたね。最初ね、ただ単に木材合わせてるだけかよって思いきや、もう布をつけるとやっぱり完成度が増しますね。多分知ってる人ならね、この花火の筒みたいなやつを見た瞬間わかると思いますが、そういう風にキャットタワーガチ勢の方は作ってるんで、真似できる人真似してみてください。こちらはなんか木につけてますね。んで、そこを削ってるんですけれども、こちらはどういうことなんでしょうか。んと、そしてはめて、鍋を置くと、すごいわこれ。なるほどね、何なのかと思ったら、この木を組み合わせて、そして何の磁石かと思ったら、この磁石があることによって鍋を置く、そういうやつとなるんでね、これめちゃくちゃいいね。しかも剥がれないからね、天才的ですよこれ。こちらはなんかめちゃくちゃ石がありますね。それを積み上げていくんですけれども、これ何を作ってるんでしょうか。結構ロマンありそうな、そういう感じなんですけれども、
この岩をもう一つずつ積み上げてって砂遊びかなんかかな、もうそこまで変わらないんですけれども、どんどん形になってきましたね。木をこういう風に並べて、それをもしかして上につけると、あ、これなんか水道みたいなのあるよ。水道みたいなやつと木コンロかな。あ、これもしかしてキッチン的なそういうやつっぽいね。で、その木をはめると、あ、これはもしか、なるほど、ロマンの塊じゃねえか。これすごくいい。このね、一から作るキッチン、岩を積み上げて何するのかと思ったら、これ土台だったんですね。で、その上に木を敷いて、シンクとかコンロ、いろんなものをつけたら、なんかキャンプ場にありそうな、そういうやつの出来上がりですね。いくらかかってんだよっていう感じもしますが、すごいロマンあふれるものとなりましたね。これはなんか木をこういう風に等間隔で切っていますね。どういうことでしょうか。で、下の方にいろいろ細工していってるんですけれども、なんかブツブツで気持ち悪いね。すごいざわざわするんですけれども、それを床の方にくっつけて、何これ、これでデザインみたいな、そういうことじゃないですね。ピーナッツバターですか、これ。ピーナッツバターを塗っていくんですけれども、そんで固まると、あ、綺麗にこういう風にこうピーンって、あ、これこうなってたんだ。まあ確かにね、木材ってこういう風にカーブするのむずいですよね。じゃあどうするのかというと、木材っぽく見せてボンドで固めるっていう、そういう方法があるんですね。皆さんも家にこういう木のカーブあると思いますが、どんな風になってるか見てみてください。面白い発見があると思いますよ。はい、こちらはなんか壁に穴を開けてますね。そんで何かを取り付けてるんですけれども、どういうことでしょうか。で、さらに天井になんか枠をつけて、で、そこにいろいろ書き足していきますね。で、これライトかな？あれですね、なんかパソコンの裏につけるライトなんですけれども、それをつけて、で、いろいろシートを剥がしていきますね。どういうことでしょうか。天井にいろいろ細工してるんですけれども、これ白い透明のやつかな。なんでこれ電気をつけるとどうなるのかというと、あーこれ以上のゲーミング部屋見たことねえな。ライトまでこういう風になっちゃうか。何してるのかと思ったら、このライトつけてたやつ、もうこれガチのパソコンの裏に貼るようなやつですね。で、さらにこの透明のやつで覆えば貫通して見えるっていう、本当のゲーミング部屋になりましたね。ということで、また次回の動画でお会いしましょう。